お、ぶんちゃん。ルンルンでどうした？ぶんちゃん。今ご飯食べ終わったから、そんな早くウォーキングにはいけない。あ、口拭きたい。口拭きたいの、ぶん。おいで。ご飯食べた後、ぶんちゃん口拭くのね。日課だから。おいで。じゃあ拭いてあげる。ぶんの毛布で。ティッシュでもいい。おいで。あっちいた。ああやって自分の口を書くそぶりをした後、こっそりチンチョスをペロペロするの。犬のね、お手入れだね。気づかわれて背後しか見せられてないけど。よいしょ。今日本当はね、学校あったんだけど、一限か6時までオンライン授業にした。ぶーちゃんね、よいしょ。どうよ、オンライン授業の感想は。ぶお口拭く？自分で拭ける？自分でお口。姉ちゃん拭く？どうする？姉ちゃん拭く？どう？拭けた？満足いってないみたい。本当潔癖なんだよ。口の周りが濡れてんの許せない。じゃあ全身預けるときは先寄ってくんないと。あ、ちょっと腕が持ってかれちゃった。よいしょ。よいしょ。おいで。これじゃあ寝ながらお手できる？お手。おかわりは？おかわりできる？今、撫でろって言ってる。兄ちゃんの夜ご飯ができた。よいしょ。ご飯いっぱい食べてお腹ポンポコよ。なんか全然関係ないんだけど、ブンちゃんの体っていろんな音鳴るんだよね、打楽器みたいに。なんか大きい体の犬がいる人はみんなやってると思うんだけど、まあ胴周辺は低い音じゃん。お腹のあたりは、あ、ここポフポフだからあんま音なんない。気持ちいい音かな。この辺はキリンの川島のように低くていい音が鳴る。これ力入れてないんだけど、いや力入れてないっていうか、なんかコツがあるんだよね、音鳴らすの。ブンちゃんの体、もちろんあのね、嫌がる子もいると思うから、あの無理にはしないでね。あと体ちっちゃい子はね、もっと優しいこんな感じの方がいいか。ふんちゃんはこのぐらいなら全然慣れられてるのとあんま変わんないと。聞こえるかな。このさまざまな音。おはようぶん。ね、ねんねこしてたのぶぶ。おはようぶん。ちょっとやっぱり頭が好きだね。